個でいいわ。あ、西野菜切ります。野菜やります。西野菜切ります。そしたら鍋洗ってるの？あ、お願いします。テレビでキャンプのやつはみんなこれやってるからさ。お、それめっちゃうまいじゃないですか。いやいや、まだ全然やんか。もう火つきそうですね。あ。これ一緒のとこの方がええわ、こうやってな。山本さんの方が多いです。もう一分笑かすからもう。その次またやったらいいんじゃないですか。これはいけるでしょう。あ、もう来た。これ来た。不数映った。これ来た。すげえすげえ。楽しいなこれ。それをまた隅につけながら。作るかなこれ。ある程度入れた方がいいです。巻きも。巻きも。そういうやつ。こう。小さいやつがいいです。下燃えたらどうしよう。いけるからまあいけるっすかね。さすがに。今出たよ。いや、しなしなになっていいぐらいになります絶対。水入れんでいいのこれ。まだす。まだす。この水分出るんで。最後炒めてからやんな。飴のなってから。網色になってから。たぶや混ぜやこれ。はい。シェフ。ハマったっす。
あ、どれですか。プラスチックの後その台燃えるやつやん。第一体が持ったのか。何が。どうしてもグー行ってもらおうと。